2024年1月3日翔平 TV 前原スポーツさんの毎年恒例となってますが来店イベントを行っていきたいと思います。普段より、お安くなっているのと、私とじゃんけんをして勝つとさらに割引といった、そういうイベントだったり、それでは1月3日、お会いできることを楽しみにしております。それではありがとうございました。はい、どうも、りょうへいです。よろしくお願いいたします。入間市モンタナスポーツさんに来ております。いつもありがとうございます。はい、ということでね、モンタナさんは今年、もうかなりお世話になりましたと。で、今年ね、で最後にやることじゃないかなと思うんですけど、やっぱグローブぐらいしかちょっと喋れるようなところがなかったので、グローブの紹介たくさん今まで、今年もモンタナさんでさせていただきましたが、まあ、他の道具もねもちろん揃ってます。まあ、ちょっと今スキー用品たくさんあるところに喋ってますけれども、まあ、グローブ以外でも、モンタナさんこういうものあるよっていう、まあ、特にね冬バージョンだったりとか、ちょっとまあ商品入れ替えがあったりとか、まあ、1年間に1回ぐらいやっぱりモンタナさんもねカメラ持って回ってますけれども、じゃあ今年はどうだったのかとか、まあ、新たにね、いろんな製品増えておりますので、ちょっとカメラ持って店内を回ってみようというふうに思います。じゃあそれではやっていきましょう。はい、ということでね、ここ入り口入ってすぐですね。はい、まあここは変わらずかな、バッティンググローブコーナーと、まあアトムズのバッティンググローブだったり、これ確かね羊じゃないんですよね。バッテって大体シープが主だと思うんですけれども、これはね、牛のグローブと同じ、牛の皮を使ったバッティンググローブとなっています。ではアディダスのねバッテ走塁予定袋があったりとか、まあ、吉田正尚選手とかも使ってますアンダーアーマーのバッティンググローブといってね、まあ、王道ですね。ミズノモーションアークパワーアーク続いております。限定もあったりとかしますね。走塁予定袋入ってきたりで、下行くとこの辺は水洗い可能な限定の SSK だったり Z だったりのバッティンググローブ、はい、この辺もねだんだん下に行って、この列はあれかな、水洗い可能なところかな。で、まああとは来ました、はい、フランクリン、マッキッキですね、まあ、バッテだったり、この辺はあれか SSK の本革か、これちょっと今まで SSK ね本革なかったので珍しいなという風に感じています。こっちの方行くとまたまた SSK の水洗い可能だったりとか、バッテの種類もねかなり豊富ですね。で、まあ今話題ですよね、ここに、はい、今話題です、こちらマルチのスライディングミットがあったりとか、入ってすぐのところにはね手に身につけるものなんかが、大量に揃っております。まあ、入ってすぐ右側の方はね、まあ、上の方には高校生の太陽系のね白黒のバッティンググローブがあったりとかして、その下、はい、バット、トレーニングバットだったり金属バットだったり、まああとは軟式とかね、軟式少年用とか、まあ、バットが、ここには揃っています。はい、かなりね、量もありますね。まあ、入って1列目かなのこっち側、アンダーシャツが主に Z かな、発売日12月で冬なのであったかい系のアンダーシャツありますね。じゃあその反対側行きましょう。まあさっき言った通りちょっと冬なので手袋コーナー、はい、ナイキとアンダーアーマーで、ワールドペガサス、はい、あります。でその下ですね、エボシールドの、これはね高校野球対応カラーのみとはなっておりますが、エボシールドコーナーがずらりとありますね。エボシールドの特徴といえば、自分のね腕、体に、腕とか足とかにフィットするっていったような特徴があるので、まあボーイズ選手もね今エボシールドとか、まあボーイズシニア中学校公式の選手なんかもよく使ってる人を見かけるので、まあ、こういった高校野球対応品のものだったりもありますし、まあ大人もねもちろん軟式野球でも今球速いピッチャーどんどん増えてます。少しでも体を守るっていう意味ではね、こういうのたくさん置いてあるのでね、まあ色はブラックホワイトのみにはなりますが、いいんじゃないかなというふうに思います。でまあその横の方に行きましょう。少年用グローブ、ここはあんまり今年紹介してこなかったかな、もしかしたら1回も紹介もしかしたらしてないかもしれないですね。これ源田選手モデルね、プロモデルのグローブあったり、少年用のウィルソンがあったりで、下行ったらこれはね梅野選手モデルのキャッチャーミットかなあったりと、まあ、ね、子供にはねプロモデル、すごく人気だと思いますので、まあ、そういったところを見ると、まあ、少年用もグローブ充実してるなというふうに感じております。高校野球新基準バットということで、 V コング02のね新基準のものが置いてあったりとか、まあ、SSK のねバットもあります。こっちもそうなのかな、下の方も置いてあるのも新基準バット置いてあります。モンタナスポーツさんといえば、まあ、ここで、ね、入り口入ったとこすぐ紹介すればよかったですね、すぐに GS ですよ、これ全部、はい、おじさんゴリスポ君のグローブとなっています。来たらねはめられるのでオーダーの時のね、まあ、見本にもなるんじゃないかなというふうに思います。で入って正面、突き当たりの正面ですね、スパイクコーナーです。
こうやって、まあ、カラーのねトレシューがあったりだとか、まあ白黒がでも多いかな。高校野球対応系のスパイクが結構な数揃ってますね。まあ金具からねポイントまでいろいろと揃っております。アップシューとかもあるので、まあ全部揃うかなといったような感じです。でまああとこっちは今はね、ウィルソンの一区画の持っていたりだとか、まあ、これはね軟式用かな、固有に流行りですからね。これもで最後のレッツ行きましょう。こっち側軟式のグローブのコーナーとなっています。まあ、配置としてはねグローブコーナーは変わってはいませんが、今年もいろんなグローブ紹介させていただきました。もうね紹介したグローブやっぱり人気で残ってないことが多いです。こっちがねカラーグローブだったりだとかでかなり派手なグローブたくさんありますし、でこっちはね単色、まあ、中学軟式で使えたりするグローブも、もちろん揃っています。低価格帯のグローブだったりとかっていうのもありますし、プロモデルもねもちろんこの辺の下段に新しく入ったばっかりらしいんですけど、プロモデルのグローブがあったりとか、軟式用もねやっぱり全軟式野球人に対応している品揃えをしています。でまあその反対側もね、公式グローブ今年かなり紹介させていただきました。おー YGS 新しく入ってますね。今年もね SSK のなんかグリーンっぽいグローブ、 F ブラックか、のグローブを紹介させていただいたりとか、かなりね紹介しましたね今年も。 Z でこんだけあるんですもんね。これ一番右が中村翔吾選手モデルで、左二つがねこっちで今宮選手モデルだったとかで、左用の投手用が続きますね。こんだけ公式用でありますからね、かなり今年も紹介させていただきました、ありがとうございます。でまあ最後、まあ、テーピングだったりとかサポーターが上にあったりしますね。でその下にグローブお手入れ系の商品が揃っています。もうレジ真横にはボールタウンさんのたくさんありますね。まあ比較的まあ配置としてはそんな変わってないですけど、まあ品揃えは結構こうやって場所としては変わってないんですけど、新しく、まあウィルソンコーナー今年できたりだとか、エボシールドのねコーナーができたりだとかで、かなり品揃えもどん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 増えてきているモンタナスポーツ、2023年のモンタナスポーツさんでした。はい、ということでね、モンタナスポーツさん今今年、1年紹介したものも含めてね、一周回らせていただきました、まあ、モンタナさん僕は草木始めた時からかな、お世話になっておりまして、いろいろねオリジナルのマーク作っていただいたりだとか、まあ、すぐにちょっとね、迷惑言ってグローブ直していただいたりとか、かなり、お世話になっております。毎年毎年ありがとうございます。でまあ今ねぐるっと一周回った通り、かなり、品揃え珍しいものも多いですね。スライディングミットとかもあれちょっと光の関係で見づらかったかもしれないですけど、茶色だったりとかね、しますし、その奥にもまあコーガードがあったりだとか、でまあさっき変わったところで言ったら、エボシールドコーナーが、あったりだとか、まあウィルソンのね今流行りのもののコーナーが、今年新たにできたりだとかで、まあ GS もね今ゴリスっぽくいますので、どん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 お店に置いてあるものも増えてきております。そういったところで、2024年も大注目のモンタナスポーツさん、引き続き、僕らもね、まあ、かなり入り込んで撮影させていただければと思いますので、来年もぜひぜひ、モンタさんよろしくお願いいたします。はい、皆さんもねこんだけいい、素晴らしいスポーツショップ、すごいね、気さくに店員さんも、お話ししてくれますし、かなり明るいアットホームなスポーツショップさんとなっております。皆さんぜひ入間市にね、来たらぜひ、来てみてね、楽しんでいってくださいということで、本日はモンタスポーツさんね、今年1年、ありがとうございましたと、いうとともにぐるっと一周回って変わったところなんかもあったので、そちらの紹介もさせていただきました。本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。翔平 TV 2022年 T シャツ販売1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。これ着て野球やろうぜ。